呼び出したのは今回の、で報道によると12月2日、まあ明日ですね、までに検察が起訴するのではという、そういうあの成り行きなんですよね。はい、ということは疑い濃い、right now, contemplating on this Monday afternoon. Kind of the weird weather, you know, like a little bit of clouds in the, or a lot of clouds in the sky, very cloudy, but it's not going to keep me from feeling happy. I got a lot, feeling a lot of sunshine. But anyway, we got Christmas coming up. The Christmas Day Buffet in Yokosuka at Club Takemiya will be on Christmas Day. It'll start at 11 and go till 6 in the evening. Now, they'll still have the core menu on that day as well, but they'll have mainly a Christmas buffet with it, so you can have all the holiday cheer with the food that you will eat there. It'll feature all of the holiday favorites, and you can call Club Takemiya for more information. And Yokosuka at Club Takemiya, they'll have their Christmas Day buffet on Christmas Day, 11 till 6 in the evening. We're going to keep this thing rolling. Here is Mr. Christian Garzone with your Pacific Radio report. It is a difficult concept. This is too weird. Attention, everyone. Here we go! And I must admit that the excitement of hearing a radio report was often far better than seeing it in person. First of all, this is it. Eagle 810. This is AFN Pacific Radio Report. I'm Christian Garzone. If the worst happens on your base overseas, communication with the host nation is an absolute necessity. American and Japanese forces on Iwakuni exchange tactics during Exercise Keen Sword to ensure they're on the same page should calamity strike. The annual training brought forth a variety of scenarios where both Marines and the Japanese military had to work together to suppress possible threats. Michael Alford, the team lead for Regional Exercise Team West, tells us more. Training at any level is always good to keep people on their toes. And during this week, working bilaterally with the Japanese counterparts, that keeps them in line with how we do things as a U.S. military, and then it also keeps us in line with how they do as Japanese. So when and if the time happens, the ability for us to work together almost becomes seamless. I'm Lance Corporal Anthony Mesa. Probably the best part of a Navy deployment is when it all ends, the moment you see your loved ones back on the pier waiting just for you. One team from Yokosuka is always at the ready and standing by to bring deployed ships and sailors home. I'm BM2 Vincent Opoku, stationed at Yokosuka, work at Port Ops. I feel good because, I mean, I didn't think I would be in this position. Because every time I saw other Port Ops, it was run by civilians. And this is the only base that we have actual sailors pulling ships in. So I feel great that without us, you know, the families wouldn't see their family. Well, Thanksgiving has come and gone, and for those stationed in Korea, it was an extra special occasion as one high-ranking individual came to carve the turkey and serve the soldiers. Happy Thanksgiving to you there, tough guy. Sergeant Major of the Army, Raymond Chandler, took time out of his busy schedule to make a surprise visit to soldiers in Korea on Thanksgiving Day. The Sergeant Major visited both Camp Hovey's Iron Cafe and Camp Casey's Thunder Inn to eat, speak, and serve his fellow soldiers. People lined up all over the D-Bag. Army Sergeant Matt Cromer, Cougar. This has been your AFN Pacific Radio Report. I thought you might say something like that. Oh, sometimes I think I must go mad. Eagle 810.
り田舎のおばあちゃんのところで過ごしたりします。いいですね、3ヶ月のお休みで。はい、それではもう一度文を聞いてください。皆さんも意味を考えながら後に続いて声に出してみてください。ロシアでは学校の授業は9月に始まって5月に終わります。В России уроки в школе начинаются в сентябре и кончаются в мае. В России уроки в школе начинаются в сентябре и кончаются в мае. 次の新しい表現に行きましょう。Футбол – интересный спорт. Поэтому я хочу не только смотреть футбол, но и играть. 前半– футбол – интересный спорт. Футбол – はサッカーでしたね。ですからサッカーは面白いスポーツですという意味です。さて後半の最初の語バイエータムですが、面白いスポーツだから何々したいというように前に述べたことの結果を後ろの文で表すときに使います。なぜならと理由を言うときはパタムーシタで文をつなぎました。合わせて覚えると便利ですね。その後ネトリカのイで、何々だけではなく何々もという表現です。ヤハチュという表現はもう何度か出てきました。これはやっと覚えましたよ。私は何々したいです。そうそう、それで後ろには動詞の原型をつけましたよね。スマッレージ・イグラーチという動詞、小倉君覚えていますか？イグラーチはスポーツをするっていう時に使ったやつですよね。スマッレージは何やったかなスマッレージ・フィルムで映画を見るというように何かを鑑賞するという意味でした。全部つなげて、私はサッカーを見るだけじゃなくてプレイしたい、だからで前の文につなげて、サッカーは面白いスポーツだから私はサッカーを見るだけじゃなくてプレイしたいという意味になります。はい、もう一度文を読んでもらいますので皆さんも一緒に言ってみてください。Футбол – интересный спорт, поэтому я хочу не только смотреть футбол, но и играть. Футбол – интересный спорт, поэтому я хочу не только смотреть футбол, но и играть. Сегодня 文章表現のコーナーです。あなたにもわかります3つの文章から今回習った表現を使った文です。最初は前回出てきた 1-15 の文ですが、最初の部分だけ今日習った新しい表現がついています。 В июле бизнес школе во Франции состоится дебют。 新しいことは в июле。 という表現でした。 Viule で7月にですから、7月にフランスのビジネススクールでデビューが行われるという意味になります。それでは次の 1-2 の文です。 Этот опрос проводится в мае。 Этот って何でしたっけ？ Этот の後ろに名詞がついて、このってやつですよね。そうそう、後ろの名詞の形に合わせて男性、女性、中性、複数の順でエタ、エタ、エタ、エチと変わって、この何々という意味でしたね。アプロスはアンケートです。プラボジッツァはプラバジッツァという動詞のオンの形、行われるというシャーのついた二式動詞です。ブマイエが月の表現ですね。これだけの情報でもう分かりますか？このアンケートは5月に行われるです。はい、正解です。マイが5月、ブマイで5月にという表現で、小倉君に答えてもらった通り、このアンケートは5月に行われるとなります。それでは 2-13 の文です。ロシア人は еще чувствуют себя бедными, поэтому они думают, что деньги самое важное. さあ、少し長い文に挑戦です。まずロシア人、21課の一口メモでラシスキーという語を紹介しましたが、ラシアネはその人バージョンです。ロシア連邦の人たちという意味の複数の名詞です。チューストゥイ
は чувствовать の兄の形で感じるという動詞。オーバーが間にある動詞はオーバーの部分がうに変わりましたね。シビアは自分をという意味ですが、чувствовать себя とよく続けて使います。自分が何々と感じるという意味です。ベッドニーは貧しいという形容詞でした。ここでの形はまだ習っていないので、とりあえず意味で理解してみてください。前半部はロシア連邦の人たちはまだ自分たちを貧乏だと感じているという意味になります。後半部分は今回習ったパイエタムを使った文ですね。アニドゥーマエツトでどういう意味でしたっけ？結構前にやりましたよね。確かロシアの下院議会のドゥーマと同じ語源で考えるっていう意味でしたね。そうそう、下院の話よく覚えてくれてました。この人は文と文つなげるやつでしたっけ？はい、文をつなぐ役割でアニドゥーマエツトで彼らは何々と考えているとなりましたね。その後ですが、デンギサーマエバージネ。あれ、その分なんか聞いたことありますけど、デンギって確かお金じゃなかったですか？そうです。実はこの文の後半は先ほどのロシア会員の話をした同じ15課で一度習った文です。バージネは重要なという意味の形容詞、中性形で何々なことという意味を表すことができました。サーマエは形容詞につけて最も何々なという意味を付け加えました。サーマエバージネで最も重要なこと、合わせて彼らはお金は最も重要なことと考えているとなりましたね。前の文とパイエタムでつなげると、発症しない、そういうその薬というのも随分
分あの多く出てきていると聞いておりますが、はい、その事情に関してはもう劇的な進歩がありますので、そういう意味ではもう死にある病ではなくなりましたので、あのあまりマスコミでも取り上げられるようなことはなくなったんですが、実はエイズを発症された方は未だに10人に1人ぐらいは亡くなられるというような状態ですから、HIV の状態で見つかればいいんですが、エイズという状態で見つかればやはりまだ危機的な要素が残ってます。早く医療機関にかかる、そして早期発見し治療に、取りかかるというのが、これが急がれることですね。あ、非常に重要だと思います。それとやはり、偏見というものがまだ底辺にこれ潜んでいるのかなという思いもするんですが、その偏見もやはり僕2種類あると思ってまして、先ほど言いましたようにやっぱり性に関するタブー視するという側面、そこがまあ土台にあって、まあ、その中でまあ男性感であるとかそういう個別なものがこう重なっているという印象で、やはりその両方に対してまあ理解を深めていくということが重要じゃないかと思います。はい、横浜市立市民病院の感染症内科立川夏生先生に伺いました。今お聞きいただいたように、あのこれだけやっぱりどっかでですね、ちゃんとしたことを事前に知らない人が多いのではないか、ですからその検査を受ける体制はできているのに、受ける側の方が非常にまだまだあの知識が足りない、あるいは誤解している、偏見の中に、自分たちがちょっとこう、行動を起きるんじゃないかという、そこのところだっていうんですね。今先生の話、立川先生の話しますように、感染ルートっていうのはね、女性的な感染、まあ、セックス、はい、以外には、まあ、輸血とか子感染の母子感染ではないわけで、別に感染者と普通に暮らしてる分には別にそれでするとかってことはないわけだし、それからね、今ちょっと驚いたんですけど、発症した後でも決して別に命を 100% っていうわけではなくて、ね、だから早く見つければ見つかるほど治療とか抑える方法もあるっていうことで、だからある意味、共存っていうかね、その一緒に暮らしていきながらっていう病気になってるわけだから、やっぱりあんまりね、その性の部分に関わるっていうのでちょっとどうも偏見を持ちがちなんだけど、かかってたらセックスなんて誰でもするわけで、だから本当あのそういう偏見ではなくしたいですよね。そうですね、はい、954荒川京慶デイキャッチ。ここで気象情報をお伝えします。先ほど神奈川県三浦市と横須賀市に波浪警報が発表されました。三浦市と横須賀市に波浪警報が発表されています。明日にかけて高波に警戒してください。気象情報でした。老人ホームって何を基準に選べばいいのとお悩みの方、地域のニーズに合ったサービスと料金で首都圏と近畿圏に介護付き有料老人ホームを運営するチャームケアコーポレーションにご相談ください。まずはフリーコール 0120-453-286 へ。ホームページは介護アチャームで検索。今度の土日は TBS ハウジングマイホームフェア。渋谷会場はクリスマスムード満点、16棟のモデルハウスが揃ってライトアップします。6日土曜日はクリスマスソングの生演奏をお楽しみください。スタンプラリーに参加した方には抽選で素敵な商品をプレゼント。家づくりに役立つ最新の住宅情報もお見逃しなく。渋谷会場東京ホームズコレクションの詳しい情報は TBS ハウジングのホームページで。ご家族揃ってお越しください。デイキャッチャーズボイス。この時間は過払い金の無料診断、司法書士法人新宿事務所の提供でお送りします。キャッシングの過払い金は新宿事務所で返金手続き。代表は法務大臣認定司法書士の阿部亮。昨年度依頼者2万1000人に平均82万円の過払い金あり。いくら借金が減り現金が戻るのか、5分で無料診断。0120-10-20-30 10-20-30。デイキャッチャーズボイス、デイキャッチャーズボイス、デイキャッチャーズボイス。
ジャーナリスト青木治さんのデイキャッチャーズボイス。今日のテーマはこちらです。選挙の予測報道に惑わされるな。まもなく選挙ですね。はい、ですけれど明日公示ですね。選挙が近づいてくると、新聞もそうだしテレビもそうですけれども、いわゆる世論調査に基づいた情勢分析みたいなことをかなりやりますよね。でこれをにこうやっぱりどうなんだろう、惑わされちゃうっていうか、これいろいろ言われてるんですが、バンドワゴンって言って、例えば与党が勝ってるとかっていうと、そこに乗っちゃう人たちがいるんじゃないかと、あるいは逆にそのアンダードックって言って、アンダードック効果って言って負けそうになってる方に乗るんじゃないかというような、いろんな分析が実は分かんないんですよ。分かんないんだけれども、ただその女性の報道にかなり皆さんこう影響される部分っていうのはあると思うんですけど、井上さんはいかがですか？ほとんどないですか？ないですか？片木さんはないですか？じゃあもうそれだったらもう全然OKなんですけど、意外と僕なんかはね、これで気にしてる人ってのは多いんじゃないかなと、実はね、これね、選挙の女性報道って、ね、新聞だとね、記事の中でかなりね、その閲読率って言ってるから、読まれる率が高いんですよ。やっぱりみんな、他の人たちはどうなんだろうとか、どうだったかどうなんだろうって気にしちゃう。自分の表紙、認証にしたくないと思う人は、やっぱり勝ち馬に乗っちゃうところもあるんじゃないかとか、嫌なこともある人もいて、でね、これやっぱり惑わされちゃいけないと思うんですね。これね、昔はね、世論調査って面接やったんですよ。実際にアルバイトの人が会いに行ってやってた。直接聞く。あるいは郵送ってあったんですよ。郵送も、ちゃんと郵送して送って、で、返してもらったんだけど、ある時期、80年代ぐらいから電話するようになったんですよ。で、最初のうちは電話は、電話帳からね、ピックアップしやすいんですよ。で、ところが、ある時期、電話帳に載せない人が増えてきたんでしょ、電話番号。で、これでもいいかなと思ってたら、実はね、調査してみたら、電話帳に載っけてる人と載っけてない人って、政治的傾向が違うことが分かったんです。電話帳に載っけてる人っていうのは、どちらかというと、与党を支持する傾向が強くて、内閣支持率が高くなる。で、乗っけてない人っていうのは、その無党派だったりとか、どちらかというと野党を支持する傾向が強い。なので、これはまずいと。ということで、で今、まさに何どういうことをやってるかっていうと、これね、RDD って言うんですけど、ランダムディジットダイヤリングって言うんだけど、別にコンピューターに電話番号を無作為に抽出させて、そこに番号をかけるのがランダム。ランダム。だから電話帳乗ってようが乗ってばっかりかけない。要するにコンピューターがわーっと弾き出したら電話番号に片っ端からかけていって、片っ端からというか1000人とか2000人とかにかけて、それで調査をするというのが今主流なんですね。で、これコストが安いっていうのと、それから短期間でできるっていうことで、新聞社もテレビ局もご存知の通り、毎週のように選挙前になったりとかやって、それによって情勢分析をするっていうのをやってるんですね。で、これね、意外と当たるんですよ。当たるんだけれど、ただね、その、でこれ外注してる。業者が外注してる。基本的には外注してる。だから、やり方によって結構数値が変わったりとかするんですよね。例えば、その、これね、ある、その、朝日新聞がね、調査室長っていう人の論文読んで、なるほどなと思ったんだけど、この人びっくりされたっていうんですよ。どういうことかっていうとね、RDD ってやってると、その、結構ね、難しいテーマでも、もうそれ軽やかに答えるんですね。ああ、それ、配信します、します。いやいや、安全保障はこっちの方がいいですって、軽く言うんですって。で、どうも、これはね、世論調査っていうよりも、その反応調査じゃないかと、あるいはその、気分調査みたいなものに近いんじゃないかと、すごく軽やかに答えてるんですけど、ちょっと不自然だなと思うこともあるくらいの、なんか、感じをするんですって、本当に考えて答えてないんじゃないかっていうこともあるらしい。それから、調査するときも、例えばね、誘導しようと思えば誘導できちゃうわけです。例えば、アベノミクスを支持しますか、支持しませんかって言って、アベノミクスなんて、全員が全員詳しく知ってるわけじゃないじゃないですか。だから、例えば、アベノミクスによって株価がありました、支持しますかって聞けば、イエス。あるいは、アベノミクスによって貧しい人が苦しい生活になっています、支持しますかって聞けば、いやいや、どうでしょうってなることもあるし、だから重ね着きってのもあって、例えば、麻生、安倍総理を支持しますかって聞いて、普通、支持しますって言ったら支持します。支持しないって言ったら支持しないって言って、普通の人たちは、いや、そんな一言では答えられないですよねって言ったときに、分かりましたってやめるか、もう一個踏み込むか、どちらかというとどちらですかっていうふうに聞くと、また数字がちょっと変わってきたりとかするということで、いろんな弊害もあるんですよね。で、実はこの RDD 調査っていうのも今一生懸命やってるんだけど、
おそらくこれからしばらくそれできなくなるんじゃないかっていうんですよ。どうしてかというと、皆さんご存知の通り、携帯電話これだけ発達してきちゃうと、固定電話ってほとんど使わないわけですよ、はい、固定電話出ない人がすごく増えてきちゃう。これからアメリカなんかは携帯電話でも世論調査するんですって。だからアメリカの世論調査、携帯電話の世論調査は一番最初の質問が、あなたは車を運転中ですか、そうじゃありませんかっていうのが最初の質問らしいんだけど、だけど日本ではできない、携帯電話やっぱり出てくれないらしいんですよ。だからそのだんだんできなくなっちゃうんじゃないかっていう相談もあるんだけれど、ただこれ世論調査ってね、じゃあどう考えたらいいんだろうか、だからかなり今あやふやなところもある。でも意外と正確だと。で、惑わされるなっていうのはどういうことかっていうと、これやめろっていう話も結構90年代くらいあったんですよ、女性報道なんてやるなと、法律で規制しろって言ったこともあって、で、実は規制してる国もあるんですよ。だけど今ね、そのこの朝日新聞の世論調査室長なんかがおっしゃってるのは、一つはこれね、実際は自民党にしても民主党にしても自分たち選挙の途中でやってるんですよ、行政調査を金かけて、はい、で、候補者も知ってるんですよ、メディアももちろんやるから知ってるんですよ。だけどそうするとこれ法じゃないっていうのは、これいくらなんでも不公平じゃないかという声もあるんですよ。それから世論調査ってやっぱり一つ民主主義を補完する機能もあって、その選挙でやったら白紙にするわけじゃないじゃないですか、その時々のテーマで国民の声を聞いて政治家に知らせるっていうのも一つの民主主義を補完する機能なので、まあ、世論調査にはいい部分もあるわけですよね。なのでやっぱり僕は やってもいいと思うし、やるべきところもあると思うんだけれども、あくまでもそれにその惑わされずに、人がどう思ってるからこうなんだとか、この人が勝ちそうだからこれ飲むとかっていうのではなくて、やっぱり本人の政策、人柄をきちんと見た上で医療を投じると、その結果が出てくるんだったらいいけれども、あんまり惑わされずに、まあ、今言ったようにいい関係なところも結構あるんだよってことを知った上で、あんまり惑わされずに投じましょう、まあ、京介さんや片桐さんみたいにやりましょう、こういうことですね。はい、青木さんのデイキャッチャーズボイスでした。デイキャッチャーズボイス、この時間は過払い金の無料診断、司法書士法人新宿事務所の提供でお送りしました。ベベン、弥生科学の壁紙宣言。ありえない、トイレと同じ今の壁。家も人生も明るく、壁紙用接着剤アクアマイルド弥生科学。キャッシングの過払い金は新宿事務所で返金手続き。代表は法務大臣認定司法書士の阿部亮。昨年度依頼者2万1000人、平均82万円の過払い金あり。いくら借金が減り現金が戻るのか、5分で無料診断。0120-10-20-30 10-20-30。東京駅はこの街の鼓動を見つめてきました。これからも多くの微笑みの起点でありたい。100年の鼓動を未来につなぐ東京駅開業100周年 JR 東日本。あ、もちはがきな。今更お電話送るのもちょっとな。じゃあお悔やみの手紙と一緒にお花の商品券でも送ってみたら。それはいいな。好きだったお花をお供えしてもらえるし。全国の取扱い花店でお求めいただきます。花と緑のギフト券。お聞きのデイキャッチ、この後5時のニュースに続いてお送りするニュースクリップ。今日は情報社会学が専門の塚越健二さんが、インターネットが映し出す1週間を切り取ります。ラジコってご存知ですか？パソコンやスマートフォンでラジオが聞けますよ。皆さんもラジコで検索してみてください。5時です。 TBS ラジオアナウンサー協定デイキャッチ、5時を回りました。 TBS ラジオデイキャッチ、この時間はここまでに入ってきたニュースなどまとめてお伝えします。映画仁義なき戦いシリーズなどに出演し、昭和を代表する映画スターだった俳優の菅原文太さんが先月28日、転移性肝がんによる肝不全のため亡くなっていたことが分かりました。81歳でした。妻文子さんは、落花は枝に帰らずと申しますが、小さな種をまいて去りました。一つは先進諸国に比べて格段に生産量の少ない無農薬有機野菜を広めること。
もう一粒の種は、日本が再び戦争をしないという願いが立ち枯れ、荒野に戻ってしまわないよう、共に声を上げることでした。とコメントを出しています。
時に。TBS ラジオ。月曜はネット社会。TBS ラジオデイキャッチ。ここからは5人のスペシャリストが注目すべきニュースをあぶり出すデイキャッチニュースクリップ。月曜日はインターネットが映し出す社会の今とこれから。ネット社会の1週間を切り取るのは情報社会学が専門で学習院大学非常勤講師の塚越健二さんです。こんばんは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。塚越さんがクリップしたネット社会の1週間、こちらです。クリップ1、ロボットは人類を滅ぼす。アメリカの企業がイーロン・マスクが計画。クリップ2、スターウォーズエピソード7の最新予告映像が公開される。クリップ3、高まる EU の Google 批判。ヨーロッパ議会が Google の分割案を検討。クリップ4、全システムがダウン。ソニーピクチャーズに大規模ハッキング。クリップ5、報道陣より早い。リアルタイム配信アプリスペクティでニュースがさらに進化する。以上が塚越さんがクリックしたネット社会の1週間です、報道陣より早いリアルタイム配信アプリのニュースは後半でお願いします。青木さん、気になるのは。そうですね、やっぱりこの EU の分析班、欧州議会が分割案検討っていうのはね、気持ちも分かる部分があったりとか、そういう意味でも分かるのが必要になりますね。はい、はい、欧州議会がですね、これは、11月の21日にもう Google は分割した方がいいんじゃないかという採択を目指しているってことが分かったんですね。分かりましたね。ヨーロッパだと、Google の その検索シェアが 90% を持っていて、もともとそれが公正な競争原理を妨げているんじゃないかということがずっと言われているんですね。で、Google に対して求めるのは、広告サービスなどから検索エンジンのところを、まあ、いろんな部門に分かれているので、その検索エンジンの部門だけ別会社にしていただいていることを考えているんですが、どちらにしても法的な拘束力はないので、こうやって決意をしたところで Google には自由はあるんですけれども、まあ、かなりプレッシャーを与えようということなんですね。でこれはもう欧州の議会ではですね、かなり多数派がこれを賛成しているので、これからプレッシャーをどんどんかけようとしていく。 Google にプレッシャーをかけています。でさらに言えば、忘れられる権利っていうのも26日にですね、この適用範囲を拡大しようということを決めていて、今EU の国内で Google 検索したときに、その見えなくなる情報ってあるんですけれども、 Google.com、 アメリカの Google の、検索サイトを使って同じ検索をすれば、 EU のサイトから UK とかから見た、 Google UK からは見えないものも、アメリカ .com から行けば見えちゃうんですね。それをまずいので、アメリカってやっぱ世界中でどこの Google を使っても、EU の国の人が削除してくれてきた情報はもうリンクを貼らないようにして、どこからどの世界から見ても、はい、もう EU のことは見られないようにしてと言われる。これも法的拘束力ないんですけど、こういう決議をしようという感じでプレッシャーを与えています。9割っていうか、日本の場合だと約なんかもあるので、最初はまだ分割されているところはあるでしょう。環境もあるところもあるんだろうけど、忘れられる権利っていうのが大切だと思うんだけど、これ逆に言えば、人間はそうとしてないとは思うんだけれど、極端なこと言えば、それは忘れられる権利で結束できるということは、意図的にある人たちの情報だったりとか、ある分野の情報を結束する、中国なんかは未だにやってるわけだけれども、できちゃうっていうこと、それが 90% のシェアを握っている、特にインターネットをどれだけみんな使うようになってくると、だからある意味恐ろしいパワーなわけですよね。だからこれに対して、なんとかその、EU の国ではないけれども、政府というか、公権力が規制しようとする、まあ、あるいは分割しようとするっていうのも分かるし、あんまり民間のところに口を出していくっていうのは、私はどうなのかっていう問題もあるし、Google からすれば、じゃあ、我々普通にやってるだけで、政府とか EU とか、どこでも国家とか、あっちもいろんな権力を統制するだろうと。それからそれは我々は自由にやってますから、そっちの方が権利侵害だっていう Google の主張もわからないことはないですね。そこはそのバランスの問題ですね。難しいね。どこまで公開していいのか、どこまで抑えていいのかっていうのはね、これだからまさかね、言った話ですよね。だからどこまで貢献力を変えるべきなのか、でもかといってあんまり悪質にやられたら困るなっていうのは非常に怖いですよね。難しいですね。
番目のロボットは人類を滅ぼす。アメリカの企業家が警告して、イーロン・マスクさんってご存知ですか、リョウケンさん。これはですね、71年南アフリカ生まれで、アメリカにいた企業家でですね、12歳の頃にコンピューターソフトを販売したりとかですね、若くしてペイパルっていう決済のシステムの会社を元を作って、でそれすぐ売っちゃってですね、百何十億というお金を手に入れて、そこから今度はロケット、スペースロケット、宇宙に行くためのロケット会社を買って作ったりとか、今はテスラモーターという電気自動車の会社を買ってるの日本株主が頑張ってる CEO がいるんですけど、これを彼がジョブズの後を継いで、ものすごい世界を変えるって言われてるから勢いのある方なんで、で彼が、自分はもう人工知能のことをそこそこちゃんと知っているので、もともとその未来学生のエッジっていうところに、人工知能の発達により人間を殺すことの方が合理的だと人工知能は考えて、殺すかもしれないっていうことを書いたんですね、コメントで。ちょっとそのコメントなんか問題があったらすぐ消しちゃったんですけど、別のトークショーでも彼はずっとですね、もう人間が逃げて、それでもロボットが追っかけてくるかもしれないと。だから5年10年ぐらいしたら本当にロボットにやられちゃうなんてことを言ったんです。ローラン・マスクさんじゃなくても、その心配はずっとあったよ。あ、そうです。イーロン・マスクさん。あ、イーロン・マスクさん。ずっと持ってたよ。持ってますよ。これは、その、だって、どんどん知能がもう、先に先にと解体してったら危ないじゃない。そうなんですね。人間以上に働きが良かった。今できている現状の、ディープラーニングとかっていういろんな人工知能の開発とかがあって、それによると、まだ人間の4歳児ぐらいの知能しかまだないんですけど、これから方法論が今ですね、人工知能第3か第4の波で非常に進化しているところなので、これが進むとまずいなっていうことなんですけど、人間のやってることを超合理的にロボット的に考えたら愚かなことをたくさんしてるので、だから愚かなことをする人類は滅ぼしてしまえっていうのが合理的な時ってのが来るかもしれない。これは SF 映画なんかよく言われてることですよね。っていう世界が本当に来るんじゃないのっていうことで、まあ、そういう大物がいるからこそハッタリもあるんですけど、もうちょっとみんな気にしてるっていう、面白いですね。もうだからこう、そういうのだったら殺した方がいいんじゃないかってなるかもしれない。ニュースクリップコマーシャルを挟んで、運転中の皆さん、事故対応サービス、反則と9割以上の安心できる自動車保険をご存知ですか？大人の階段登る。で、おなじみの大人の自動車保険。インターネットからの申し込みで1万円割引。大人の自動車保険で検索。もしもし、あなた、私、肝臓です。あなたのお腹の中で働いております。いつもは無口な肝臓が勇気を出してお伝えします。